金時山、やっと芦ノ湖が見えたよ。そこを飛ばせば距離は稼げると思います。江戸時代の人もここを歩いたって思うとなんか不思議な気持ちになるね。ガチョウです。今日はですね、箱根の外輪山を走ります。一周50キロぐらいです。ここはあの箱根湯本の駅です。スタートであってゴールっていうふうに考えてます。で、背負ってきた荷物、ここまで持ってきた荷物は上の駅のロッカーに預けてきました。なので今は結構こじんまりとしたちっちゃくコンパクトにまとまったバッグを持っています。箱根の外輪山は時計回りか反時計回りかってあるんですけど、反時計回りの方が楽です。っていうのは前半山パートが多くて、で後半は芦ノ湖に降りると、ロードのパートかもしくはトレイルのパートか選べるんですね。なので足の疲労具合とか時間によって、場合によっちゃロードで駆け下りていけばいいし、まだ余裕があったら山行けばいいしっていうふうにそういう選択ができるので、反時計回りの方がいいと思います。最悪バスで帰るっていうこともできますので、あと補給場所も多いです。コース的にはガツンと登るのは金時山ぐらいかな。あとは、緩やかでもないけどアップダウンがある感じ。ただノコギリ場みたいに非常に嫌な登って降りて登って降りてはないので、そんな点は楽です。累積標高もそんなに、高く取れないコースです。ただ景色はすごくいいはずです。それではですね、早速行っていきたいというふうに思います。気温は20度ぐらいまで上がるっていうふうに天気予報では言ってました。ここは何年ぐらいだ、10年ぐらい前かな、箱根の 50K っていうトレランのレースがあったんだけど、そのスタート地点がここですね。この急坂からスタートするっていうのは最初から結構きついね。30度ぐらいあると思うんだよな。おお、立派だね。こっちね、ハイキングコースの方、こっち行きます。遠野峰か。遠野峰566、次は明星ヶ岳行きます。よし、今サングラスを落としちゃったマジか。ちょっと探してたんだけど見れなかった。無駄のサングラス1個、あらら、ちょっと残念だな、悲しい。よし、またトレイルに入ります。明星ヶ岳924m。 箱根駅伝やるときにはここにテレビ局が矢倉を立てて、ロードを走ってるランナー、駅伝ランナーをカメラで収めるっていう、そこの場所。次は明神ヶ岳。おお、富士山が見えます。この道まっすぐ行って、あそこのこんもりしたところが明神ヶ岳かな。大涌谷が見える、ね、お、金時山が出てきた。あともうちょっとだね。今日も遠くまで見えるね。三浦半島の方も見えるし、江ノ島も見えますね。明神ヶ岳。
奥には富士山が見えます。箱根山、大涌谷からは煙が出てるね、もくもくって。ここまで硫黄の匂いが漂ってくるからね。金時山が見えてきた。あのひょこっと出てるのがあれが金時山ですね。一回下がって登る感じかな。足の子はまだ見えないな。こう見ると金時山高いな。今日のボスか金時山は。段差が高い。ここまで時間は3時間半、距離にして17キロですね。うん、まあ、こんなもんでしょう。橋の方が見える。次は乙女バスか。あ、でもすぐだね、乙女。じゃあ次は長尾峠か。結構こういう小さい山を乗り越えていく感じなんでガツンっていう登りはないけどじわじわとじわじわと体力奪われる感じ。おお、あ、やっと足の子が見えたよ。おお、あー、あっちが静岡ですね。あー、いいね。おお、ナイスビュー。疲れが吹っ飛ぶ。じゃあ小尻峠、はい。で、本当は外輪行くときにはこの道を行くんですけど、今、まあ通行禁止なんですよね。土砂崩落、あの台風で。なので、ここから芦ノ湖まで降りて、そこの湖畔を走るルートがあるんで。それで、行こうと思います。今5時間半で、27キロですね。意外に進まない。湖畔の方に降りていけば結構フラットとは言わなきゃ、フラットに近い、トレイルなんで、そこを飛ばせば距離は稼げると思います。現在地、まあ、あとはここをずっと走っていく感じですね。三国山を抜けたとこだ。ここで通行止めなんだ。まあ、いずれにせよ、あの上で行っても下で行っても着くところは一緒なんで。でこう走ってきて、今こうか、あと半分ちょっとか。箱根の往路のゴール地点、結構疲れたね。6時間40分、距離にして37キロ。コーラでも飲もうか。はあ、コーラだね。
まい。こっからまだあと15キロぐらいあるんだよね。湯本まではロードとそれから旧街道石畳を使って帰ろうと思います。多分ねここからだと2時間ぐらいかな。じゃあ湯本の方に向かいます。旧街道、旧街道は石畳だからすげえ走りにくいんですよね。足の置き場が困る、ぐねりそうだよね、下手に置いちゃうと。石が乾いてるからいいけど雨降ったらスルスルするね。有名あと 400m やってんのかな今日。まあここは今度来るとしてとりあえず湯本に急ぎましょう。イノシシいるんだ。ああ今はこう石畳を着てここにいるから、これはずっと石畳を降りていく感じですね。車道の隣に石畳が急道が走ってる感じか。ここが畑宿だ。時間は8時間経過しました。距離にして44キロ。これより江戸時代の石だったの。へえ。終わっちゃった。すげえ短かったな。ってことは小根君がそうなんだ。まあ気持ちなんとなくツルツルな感じがするね。おっとまただ。ところどころってことか。江戸時代の人もここを歩いたって思うとなんか不思議な気持ちになるね。石畳が終わってしまったんで、あとはロードで箱根湯本の駅まで走ります。5キロです。はい、走ってきました箱根のぐるり、外輪、箱根の外輪を走る予定だったけど土砂崩れが三国山のところあったんで純粋に3分の2ですね、3分の2を走って、あとは芦ノ湖の方の湖畔の方に降りてきて走ったって感じです。それでも今日、距離にして49キロ、そして時間は8時間40分かかってます、ただ累積標高はねやっぱ箱根の山ってそんなに取れないんで、2000ちょっとぐらいです、ただ疲れた。結局休憩もほとんどなんだろう累計で20分ぐらいかな。であとはサングラスをなくしてしまって、それを探すのに15分ぐらいかかってしまったんですけどね、それ以外はずっと動き続けてました。サングラスちょっとショックですけどね、まあしょうがない。今回は以上です。今後もねこういうランニング系の動画 をアップしていきます。走るモチベーションが高まるようなそんな内容を目指していきますので、ぜひともチャンネル登録などよろしくお願いします。そして、グッドボタンとコメントいただけると励みになります。また次回の動画でお会いしましょう。ガチョウでした。バイバイ。